昔々あるところに物語を味わうお店がありました。今日は星つなぎのエリオをイメージした宇宙柄のドーナツを作ってみるよ。ディズニーピクサー最新作のエリオ、みんなはもう見た？リメンバー・ミーの制作陣が手掛けるということでとってもワクワクしてたんだけど、もうね、胸熱だった。今回の作品は宇宙がテーマということで、丸い惑星をイメージしたドーナツを作ることにしました。これ、材料を混ぜて型に入れて焼くだけで簡単に作れるの。180度に予熱したオーブンで13分焼いたらあっという間に完成。そしたら粉砂糖に牛乳を入れてアイシングを作るよ。3つのお皿に取り分けて青と黒と紫を作ったらマーブル模様になるように適当にボウルに入れるの。これをドーナツにディップしてコミュニバースを再現したよ。金箔や銀箔で飾り付けをしたら完成。すべての地球のリーダーたちをぜひ作ってみてね。